皆さんごきげんよう、上川薫です。今回取り上げる話題は、アメリカにおいて TikTok 禁止法の執行が迫っています。それに伴って、アメリカのユーザーが中国の SNS アプリであるレッドノートに殺到しているというニュースについて取り上げようと思います。現在アメリカはバイデン大統領からトランプ氏へと大統領が移行するその直前の状態にあります。アメリカにおいては共和党であろうとも民主党であろうとも中国を抑えなければならないという一致した共通認識があり、中国系のアプリやビジネスなどについては非常に厳しい目が向けられています。そうした流れの中にあって TikTok についてもユーザー情報を中国側に握られてしまうといった問題からバイデン政権下で TikTok の禁止法といったものが執行される段階に入っているのです。中国においては中国の企業や中国人全体に対して命令があれば協力を必ずしなければならないという法律があります。これは何も中国国内にいる時の話だけではなく、中国国外に出た時においても本国企業やもしくは家族などに害が及ぶ危険性などもあって、中国人や中国の法人の関連企業などに対しては非常に強力な影響が及んでいると考えられています。ですからアメリカにおいては中国企業に対して明確に規制をかけたり、ビジネスそのものをできないようにするといった動きなども非常に盛んに行われたわけです。そこには安全保障上の問題がありという非常に強力なキーワードが組み込まれ、これになかなか反対することができないといった仕組みになっています。実際ユーザー情報をどんどんと奪われていけば、ビッグデータを元にしたビジネス展開などにもつながることから、個人情報の制限なき搾取だけではなく、ビジネス上においても問題になるわけです。ただ、TikTok 禁止法についてはちょっと流れが複雑になっています。もともとは以前の大統領時代にトランプ氏が TikTok に対する圧力をかけたのですが、その時にはうまくいきませんでした。ところが、バイデン政権においてはもう一度 TikTok に対する圧力をかけ直して今回禁止法の執行が迫っているわけです。しかしトランプ氏自身はこのバイデン政権下における4年間において意見が変わりました。昔は TikTok に対して強力に規制をかけるべきだという話をしていましたが、現在では TikTok を活用するそうした方向へと話を持っていこうとしています。トランプ氏が大統領に返り咲いた後には TikTok 禁止法について何らか大統領令などを発して凍結へと追い込むのではないかといった話などもあります。ただし、その法律的な根拠を持った停止がかけられるかどうかについては、アメリカン報道においても議論がなされているようで、はっきりと止められると決まっているわけではありません。現在のところ、TikTok 禁止法の執行は19日と迫っており、ユーザーたちは実際に止められたら何が起こるのかと新しいアプリを探しているような状態です。現在のところ TikTok そのもの全体が止められるわけではありません。例えばあくまでもアメリカ国内での話ですから、日本における TikTok のユーザーが19日以降全く使えなくなるといった話ではありません。あくまでもアメリカ事業における凍結であり、新規にアプリをインストールできないであるとか、ユーザーデータが削除されるといったことなどが言われています。そこで現在大きくシェアを伸ばしているのが他の SNS なわけですが、問題なのはその移住先です。TikTok 禁止に懸念。アメリカのユーザーは中国のアプリ、レッドノートに殺到。AFP 通信によると、アメリカのネットユーザーの TikTok 禁止に対する懸念が高まる中、中国のソーシャルメディアアプリ、レッドノートがアメリカで爆発的な人気を集めています。Apple の Apple Store では、レッドノートが無料アプリのダウンロードランキングで1位となっており、Google の Play Store でも人気アプリのダウンロードランキングで2位に輝いています。アメリカでは19日以降 TikTok が禁止される可能性があることから、アメリカの TikTok ユーザーの多くは代替案探しに追われています。しかし、アメリカユーザーの多くは自らを TikTok 難民と呼びながら Facebook や Instagram のようなアメリカ内のソーシャルメディアプラットフォームではなく、中国アプリのレッドノートに乗り換えました。大勢の TikTok 難民が殺到したことで、レッドノートはアメリカの App Store の無料ランキングで首位に躍り出ました。ブルームバーグはレッドノートのブームからは1億7000万人以上の TikTok ユーザーによる代替案探しの意欲が垣間見られると報道しています。アメリカ議会で昨年可決された法律により TikTok は
今年1月19日までに親会社のバイトダンスから分離しなければアメリカで全面的に禁止されることになっています。ユーザー情報がどんどんと中国へと送られているのではないかといった問題はたびたび指摘されています。例えば今回 TikTok 禁止法が執行されるのはアメリカなわけですが、ヨーロッパでも同様の問題は発生しています。こちらはギガ人で TikTok や各種中国系のアプリがEU のデータを中国に送信したとして EU の一般データ保護規則違反として告発されるといった記事が出ています。EU のプライバシー擁護団体である None of Your Business、ヨーロッパのユーザーのデータを中国に送信することで EU 一般データ保護規則に違反したとして TikTok、AliExpress、Shein、Temu、WeChat、Xiaomi に対する異議を申し立てたことを発表しました。EU のデータ保護規則では企業はヨーロッパ人のデータを EU 域外に転送することができませんが、データが国家やその他の機関からのアクセスに対して厳重に保護されることなどを条件に例外的な転送を認めています。つまり、ヨーロッパ人のデータを EU 外に持ち出すことが認められるのは、転送先の国が高い水準でプライバシーが保護される国である場合のみですが、中国企業は中国政府から命じられれば、あらゆるデータを提出しなければならないため、そのような保護は期待できません。中国が権威主義的な監視国家であることを考えると、中国が EU と同レベルのデータ保護を提供していないことは明らかです。そのような場合に、ヨーロッパ人の個人データを転送することは明らかに違法であり、直ちに停止する必要がありますと、告発した団体の弁護士は述べました。中国系のアプリはプライバシーポリシーで中国にデータを転送していることを明言しているとのこと。また、Temu と WeChat は転送先を第三国としていますが、両者の企業構造から判断すると、これには中国が含まれる可能性が高いと指摘しています。一方で、今回 TikTok 禁止法が執行されるその前提条件として、中国との関わりを断つといったことが求められています。そこで実現するかどうかは別として、こんな解決方法が報道されています。アメリカ事業の停止迫る TikTok、イーロン・マスク氏への売却があり得る理由。アメリカ人は中国が動画投稿アプリ TikTok の売却を承認しない限り、1週間もしないうちに TikTok を利用できなくなる。売却先はアメリカ議会が自国の非敵対者とみなす相手とされており、中国が承認する可能性は低い。ただし、理論上は承認もあり得る。TikTok を規制する連邦法の施行が今月19日に迫る中、いくつかのシナリオが浮上している。その一つは、TikTok のアメリカ事業の支配権をMAGA、米国を再び偉大にというスローガンの支持者、イーロン・マスク氏に渡すというものだ。ブルームバーグ通信とウォール・ストリート・ジャーナル紙は、中国当局が北京に拠点を置く TikTok の親会社、バイトダンスが TikTok のアメリカ事業をマスク氏に売却するというシナリオについて検討していると報じた。マスク氏は史上有数の影響力を持つ SNS である X を買収し、すでにソーシャルメディアの世界に影響を与えている。TikTok はこの憶測を否定しており、バイトダンスもこれまで同アプリについて売却しないと述べている。しかし、こうした提携は少なくとも理論上いくつかの理由から理にかなっている可能性がある。まずマスク氏、ひいてはトランプ次期大統領は SNS の若年層ユーザー全体に向けてヒーローを演じることになる。次に中国は TikTok のアメリカ事業を中国政府がすでに影響力を持っている人物の手に委ねることができる。テスラの電気自動車販売の約 40% は中国で発生している。そしてこのシナリオはX をどん底から引き上げる方法になるかもしれない。X がユーザーと広告主を大量に失っている一方で、TikTok は急速に拡大している。アナリストによると、TikTok が今年アメリカだけで前年比 26% 増となる約2兆4000億円の売り上げをもたらすと予想している。TikTok を利用していると、中国にどんどんとユーザー情報だけではなく、どんな投稿をしているか、あなたの考え方などについても分析され、それが把握されてしまうぞといったことが提起されているわけです。ところが、ユーザー自身はそうしたことをあまり気にしていない人が多いといったことから、同じ中国のバイトダンス系列のアプリをそのまま移行先にしてしまうといった現象が発生しているようです。
しかし、移住先となったレッドノートに関しては、中国国内で中国人向けといったことを想定したアプリであり、アメリカの人たちがそのまま使うには問題が多いようです。はっきり言って中国国内で運営することを前提としているということは、検閲などについては当然あることを前提としたものですし、情報などについては盗まれるんではなく最初から献上するといった前提になっています。さらには、どのような内容を投稿するかについても基準は中国国内の方が少し厳しさといったものがあり、これまでの感覚で肌の露出などをしている人の投稿などについては結構サクサクと検閲の対象となり、アカウントが消されたり凍結されたりといった形で退場させられる人も続出しているようです。しかも TikTok 禁止法が作られるその原点としては、中国系に情報が抜き取られることが問題だったわけですから、同じようにして今回もレッドノートに対する規制をかけるべきだという話が潜り上がる可能性は十分あります。しかし、可能性がある一方、これを止めない可能性もまた指摘されています。それが政権の意向に伴う中国に対する見方の違いです。動画の最初でも述べましたが、TikTok に対する規制強化を最初に言い出したのはトランプ氏です。しかし、実際に禁止法を作って施行する段階に来たのはバイデン政権です。年月の経過に伴ってトランプ氏の発言についてはコロッと変わることがあり、実際 TikTok に対する意見も今のところは変わっています。圧力をかけた上で今回のアメリカ国内での報道でもあるように、イーロン・マスク氏に何とか事業を引き渡させるための裏交渉があったといった話などもありますが、これは当然水面下の話で実際どうなるかについてはわかりません。何にしてもトランプ氏は中国に対する強硬姿勢は示しているのですが、実際にどうするかについてはやってみなければわからないところがあります。例えば大統領選挙のその段階においては中国に対しては関税は 60% 追加するといった話をしていますが、最近になってはこの 60% という数値は取り下げて 10% 程度といった話へと後退しています。人事としては対中強硬派の人たちが多い布陣にはなっていますが、実際にかける関税率については大幅に引き下げる段階になっており、果たしてどこまで対中強硬派でいられるかどうかといったところにちょっと疑問符がついているところです。またトランプ氏の重臣かのように今はなっているイーロン・マスク氏ですが、彼にとっての中核事業である電気自動車テスラについては、中国での事業で 40% 程度の売り上げを得ていることから、イーロン・マスク氏自身は中国に対して強硬な意見を持っていない可能性すら言われています。何にしてもトランプ氏が就任してからどのような展開になるのか、アメリカとの中国との関係には非常に注意を向けておく必要があります。何しろ日本も巻き込まれる可能性も十分あるわけですから。というわけで今回の動画はここまで。中国系のアプリである TikTok に関してバイデン政権下で TikTok 禁止法が最後の最後で執行される段階です。TikTok ユーザーは移住先としてもうまさに中国の本家のアプリの一つであるレッドノートへと移行し、トラブルが発生しまくるといったような、奇妙な状態となっています。今後どうなるか、この騒動についてちょっと見ておくと面白いかもしれません。というわけで今回の動画はここまで。最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していない方はぜひともこの機会にチャンネル登録よろしくお願いします。それでは次の動画でまたお目にかかりましょう。またね。